小さいながらも栄光に満ちています。その日には、高慢なものは謙虚にされ、傲慢なものは屈服し、主だけが高められる。イザヤ書2章11節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。イエスが赤ん坊だった時も、崇拝と尊敬を受けていたと私は信じています。なぜ？彼はまだ小さいですが彼のオーラは栄光に満ちています。彼は人間の形をした創造主である父です。羊飼いたちは羊の群れを野原に残して貝羽桶の中の赤ん坊を礼拝し、イエスを崇拝しました。彼はすべての王の中の王、イエスです。クリスマスの月である12月を迎えるにあたり、私たち皆さんは、ほんの少しの間、世界が誕生を祝っている方に心を向けることができるでしょうか。それとも、それ以上に、私たちは謙虚にひれ伏し、神にふさわしい崇拝を捧げる用意があるでしょうか。昔、預言者イザヤは、イエスの名が、不思議な助言者、力ある父、永遠の父、平和の君と呼ばれるであろうと預言しました。イザヤ書9章5節。明らかなのは、イエスが普通の赤ん坊ではなかったということです。彼はまさに王の中の王です。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。イエスは偉大だ、イエスは偉大だ私の中にイエスは偉大だ、イエスは偉大だ私の中に永遠に。デイビッド・G・スチュワートはリーパー氏の論説でこう書いている。インドでは、プージャバイ、つまり赤ん坊崇拝に参加すると面白いことになるだろう。女性たちは皆集まって赤ちゃんの周りに手を回し、卵を産もうとしている鳥のようにわざとコッコと鳴き、母親や父親の真似をしたり、赤ちゃんの指を握ったり、頬に触れたり、足にキスをしたりしました。この男の子を表すのによく使われる言葉は、リトルキングです。インド人は実際に頭を下げて新生児を崇拝するわけではありませんが、新生児に多大な注意を払うので、この行事を赤ちゃん崇拝と呼ぶのも不思議ではありません。栄光に満ちた王イエスを崇拝します。アーメン。今日のインスピレーション。もし私たちがイエスを王として認めるなら、私たちは彼を崇拝するでしょう。Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku, di dalamku. Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku selama-lamanya. Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku
besar, Yesus terlebih besar.